アズーサからのタレコミ情報、時矢さんの作業部屋からは大きい機械を動かすような音がかなりの頻度で聞こえるという噂があるらしい。ガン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 みたいな音が鳴ったりとかするから、うちで曲を作るときにめちゃくちゃでかい音でこっちも鳴らさないとその謎の音に負けちゃうっていう。外のどこかから鳴ってるんだよね。気になるならもう探しに行った方がいい。いや怖いじゃん。だってだから玄関出て忍者みたいにどこから鳴ってるのか。龍之介やるの？じゃあそれちなみにやったことあり。怖くない？怖い、めちゃくちゃ怖い。ちなみにに夜中に叫び声とか聞こえたこともあったりして、そういうの怖くて見に行けないかも。それに対抗してまた作曲の時にバカでかい音を出す。そう